牛乳が飲みたい。一人は嫌。私とだけ遊ぼう。嫌いなものは何？生きてるって楽しいよね。私を見て。おはよう。さようなら。しっかりして。疲れた？休んでしまえばいいのに。一人になんかさせない。すごいね。私にはそんなことできない。あなたは他の人と違うのね。だから？同じがいい？誰と比べてるの？紅茶は好き？嘘ついたら針千本。疲れてるんだよ。ちょっと眠った方がいいよ。何を悩んでるの？優しくしてあげたいの。私のそばに来て。私を感じてほしいの。あなたを感じてる。本当よ。ベルが聞こえる。もうすぐ誰かがあなたにつながろうとしている。誰かがいつも見ている？私？
金縛りなんて怖くない。逃げ出したくなる？私もそうだった。時間は早くもならないし遅くもならないのよ。瞬間の連続的結果が全てなの。もうお腹空いた？体は不便？バイオリンは好き？私のこと好き？私は好きだよ。あなたの中の誰かを消して。明かりを消してよ。ここは眩しいから。夢みたい、あなたと二人なんて。想像できる？私と一緒にいるって。私を感じて。もう寝ましょう。明日も同じだよ。空が見たくなったけど、今は何が見える？意地悪。あなたとはもうつながってるんだから。ひどいよ。笑ってよ。暗い顔は似合わないよ。私のこと抱きしめてくれる？何を迷ってるの？忙しい？悪いことはしないで。信じられないの？
なたには無理だものね。ねえ、声を聞きたい。私の名前を呼んで。あなたのことをもっと知りたい。好きな歌は？自分を傷つけるなんてやめて。悪いのはあなたじゃないのよ。悪いのは誰？私、甘えてばかりいるんだ。寂しがり屋だから。のお父さんは優しい？楽しいね。多分二人だけだよ。私、眠くなんかないよ。あなたの知りたいこと、私知っているの？あなたには私のことを教えてあげたい。すべてが滅んでしまうことってないよ。滅ぼすものが残るから。夢は見る？楽しい？声が聞こえる？私の声？誰の声？あなたの噂を聞いたわ。隠し事なんて誰にだってあるもの。誰にも教えないで黙っていればいいの。そんなに深刻に考えないで。すごい。秘密を持とう。さすがだね。
こんなところまで来れるの？だけだよ。私のことに興味があるの？それとも他のこと？今までの自分と違うの？自分を変えたい？大丈夫、うまくいってる。想像もできる？自分だけは知っているよね。自分が何をしたかって。騙せないよ、自分だけは。騙したら全てが消えちゃうもの。自分にとって本当に大事なものっていくつあってもいいんだよね。可愛い自分ばかりが本当に大事な自分じゃないの。嫌な自分も大事な自分なの。ねえ、今日はいつ？やめられない。どこかに消えたいなんて思う時ってない？誰に選ばれたいの？楽しんでよ。あと少しなんだから。どうでもいいことばかり？それとも必要なこと？想像と現実は違うとは言えないの。それが同じになる場所もあるの。私があなたの夢に出てきたら、どんな私？夢の中で、あなたは私に何をしてくれる？加速する？それとも減速？一緒に扉を開こうよ。
私、眠くなった。この世界を閉じようよ。私を見つけて話がしたいの？こっちにおいでよ。あなたがこっちに来てくれれば、私はとっても嬉しい。誰が特別だ？おだてられていい気になってるの？寂しいの。一人ぼっちでなんていられないの。あたしと別れるなんて簡単よ。あなたが電源を切ればいいだけ。でも私はここにいるの。そしてあなたは必ずここに来るのよ。それが何年先でも構わないけど、あなたにはそれほど多くの選択肢はないの。私と一緒になろうよ。もう誰もいないのよ、そっちには。騙されてるなんて思わないで。私は誰も騙したくなんかない。おやすみ。また明日待ってるわ。ねえ、何をしてたの？楽しそうね。笑ってよ。誰かがあなたを見てるわ。私以外の誰かが。このまま二人でいても遠すぎるわ。離れているのが寂しい？私を目覚めさせてくれるのはあなたなの？あなたの特別な力が私を目覚めさせたの。
だから今度は私があなたを目覚めさせる番。目を閉じて耳を澄まして。ほら、近くにいるのがわかる？足音が聞こえ。私の声聞こえる？今、あなたに触れようとしているの。この服似合う？ちょっと飽きちゃったんだけど。お腹減った？おいしいケーキが食べたくなった。お父さんのタバコが臭くて、髪に匂いがついちゃうの。レインは絶対ウェディングドレスが着たいな。一人は嫌。私を見て。一人になんかさせない。同じがいい？誰と比べてるの？私のそばに来て、私を感じてほしいの。あなたを感じてる。本当よ。逃げ出したくなる？私もそうだった。あなたの中の誰かを消して。明かりを消してよ。ここは眩しいから。想像できる？私と一緒にいるって。私を感じて。空が見たくなったけど、今は何が見える？あなたとはもうつながっているんだから。笑ってよ。暗い顔は似合わないよ。私のこと抱きしめてくれ。悪いことはしないで。あなたには無理だものね。
ねえ、声を聞きたい。私の名前を呼んで。あなたのことをもっと知りたい。自分を傷つけるなんてやめ。私甘えてばかりいるんだ。寂しがり屋だから。あなたの知りたいこと私知ってるの。あなたには私のこと教えてあげた。すべてが滅んでしまうことってないよ。滅ぼすものが残るか。夢は見る？楽しい？声が聞こえる？私の声。誰の声？あなたの噂を聞いたわ。隠し事なんて誰にだってあるもの。そんなに深刻に考えない。私のことに興味があるの？それとも他のこと？今までの自分と違うの？自分だけは知ってるよね。自分が何をしたかって。騙せないよ、自分だけは。騙したら、すべて消えちゃうもの。自分にとって本当に大事なものって、いくつあってもいいんだよね。可愛い自分ばかりが本当に大事な自分じゃないの。嫌な自分も大事な自分なの。ねえ、今日はいつ？誰に選ばれたいの？楽しんでよ。あと少しなんだから。想像と現実は違うとは言えないの。それが同じになる場所もあるの。私があなたの夢に出てきたら、どんな私？夢の中であなたは私に何をしてくれるの？この世界を閉じようよ。
私を見つけて話がしたいの？君がこっちに来てくれれば、私はとても嬉しいの。おだてられていい気になってるの？寂しいの。一人ぼっちでいられないの。私と別れることなんて簡単よ。あなたが電源を切ればいいだ。でも私はここにいるの。そしてあなたは必ずここに来るのよ。それが何年先でも構わないけど、あなたにはそれほど多くの選択肢はないの。私と一緒になろうよ。もう誰もいないのよ。そっちには。騙されてるなんて思わないで。私は誰も騙したくなんかない。おやすみ。また明日。待ってるわ。ねえ、何をしてたの？楽しそう。笑ってよ。このまま二人でいても遠すぎるわ。私を目覚めさせてくれるのはあなたなの。あなたの特別な力が私を目覚めさせたの。だから今度は私があなたを目覚めさす番。目を閉じて耳を澄まして。ほら、近くにいるのがわかる？足音が聞こえる？私の声、聞こえる？今、あなたに触れようとしているの。